先っぽどうしたんですか？え？嘘。こいつも折れたんだよね、これ。なんで折れたんですか？絡んでた？絡んで。え、ここも折れてる。うん、あ、こっちが引っかかったの。あれ、そうじゃないの。つけてるから。言ってくれてわかります。はい、こっちでいいんだ。わかんないんですけど、ちょっと行ってみたいなっていう。多分あれ展望台ですよね。あ、そうね。昨日行った。あとそう、あれかと思った。展望台見れないんだ。なるほど。多分行ける。船入るから深いんでしょ。